次元の対応力、聖地東京湾の新たなスタンダード、 S810MLR リスペクトザサンクチュアリー。開発に携わった辺見さんに解説してもらおう。今回ですね、新たに生まれ変わったリスペクトザサンクチュアリー、この竿はですね、この東京湾、シーバス発祥の地、シーバスでのルアーフィッシングですね、発祥の地であるこの東京湾に敬意を表して、つけた名前です。今回ね、生まれ変わった特に、メインどころというのはですね、銚子です。前回のモデルはレギュラーファースト、先でこう食い込ませてですね、中間で操作しバットで取るというですね、竿のこう役割を各場所で分担していたんですけれども、今回のモデルはですね、竿全体でその分担していたものを受ける、レギュラーテーパーの調子にいたしました。なんでかというとですね、特に今主流である P ラインを使った、ゲーム展開の中で一番問題になるのがバレること。シーバスはですね、やはりこうバレやすい魚、まあ、テールウォーク、エラー洗いをしてテンションが抜けやすい、そんなシーバスゲームにおいて、しっかりとテンションをかけて竿全体で魚の動きをこう制御してくれる、そんな調子がシーバスゲームでは一番求められるんじゃないかなと思って、今回新たな調子を設定しました。やはりこう一本でいろいろなことをしなくてはいけない、9センチのフローティングミノーから時には30グラム近いバイブレーションも投げなくてはいけない、その日その時その状況に応じた、ルアー選択をした時にやはりこう竿が邪魔をしてはいけないんですね。やはり竿はどんなルアーでも対応してくれる、そんな調子が求められる、まあ、そんな中で新たに僕が考えたのはレギュラーテーパー、それでシャキッとして、最初ねこう操作してる時はすごい張りがあって硬いなって感じるかもしれません。でも一旦魚がかかるとバットからドーンと入って魚のクイックな動きにもロッドが生き物のように反応してくれる、そんな調子、まあ、これがですね、新たな東京湾のスタンダードになると思います。特筆するべき点、まずグリップですね。このグリップですね、エクセンス専用に設計されたシーバス専用の、リールシート、エクスフィット、シート CI4 プラス、これはですね、まずご覧の通りこう段差がないんですね。段差がなく非常にフィット感がいい。特にですね、この部分、手の腹の部分っていうのは握った時にどうしてもこうスペースが生まれる、ここが膨らんでいることによってフィット感が一層高まると、まあ、握らないとわからないと思うんですけれども、このね、縦になっているというのはガイドがどっち向いてるかも非常に分かりやすいんですね。実際スイングした時にガイドが横にぶれてしまう、こういうふうに ねじれてしまうと竿もねじれてしまう、ガイドの向きをしっかり感じながら、リールの位置をしっかり感じながらスイングする、そういう部分でもですね、この縦長のグリップ非常にこう効果を発揮する、そんな新しいグリップを搭載しております。次にですね、特筆するべき点、このガイドがですね、トルザイトリング搭載しております。トルザイトリングはこうガイドの、ね、内径が広がっているのでよりラインの抜けは良くなる、で形状もですね、平面の部分が多いのでラインの接触部分が多く感度が非常に高くなりますね。まあ軽量であってこう竿自体がもう変わってしまうぐらいの、軽量さ、このトルザイトリングを搭載しております。東京湾のバンズ干潟、リニューアルしたリスペクト・ザ・サンクチュアリで聖地を攻める。こう飛ばすためにこう強く振ってしまうと逆に飛ばない、ちょうど7割ぐらいのスイングでちょうど反発を出す、まあ、そんなイメージで作ったんですけれども、結局、まあ、特に東京湾って一箇所でこう粘り倒すことも多いんですけれども、どれだけ長く投げ続けられるかっても結構重要なんですよね。ちょうど軽くこうリラックスしたスイングをした時に最大飛距離が出る、これはやはりこう長期戦の時にはすごいね、こう体に負担がない、もう毎回毎回フルスイングだと
疲れてしまってどうしても集中力も落ちるんですよね。そういうところも考えて今回の竿は作られたと思います。よっ、いや、はいはい、黒いですけどちょっと鱗が緩い感じ。夏の鈴木、生まれ変わったリスペクト・ザ・サンクチュアリーはドット全体で仕事をするタイプ。そのためのレギュラーテーパー設定、短いバスロットみたいにこう操作性がすごいいいんですね。ピーンとしてるんで、細かいアクションつけるのには次の動作に入りやすいです。でもこう魚が一旦かかるとドーンってこのベリー部分まだしっかり曲がって魚のこう動きを吸収してくれる。投げる時もこうレギュラーテーパーなんでリリースポイントが広いんですね。そうすることによって毎回毎回こうキャスティングの正確さが上がる。そこもこの竿の特徴です。よっしゃ、よいしょと、おお、いやーちょっとね可愛いですけど、まあ、ひとまずシーバス、真夏のデイゲーム干潟のシーバスですね。近距離のフッキングもバシッと決まる。潮が満ち始め、足首くらいの水深にベイトが溢れ出した。シャローゲームのスタートだ。シャー、おぉ。面白い。おぉ。おぉ。パワフルだねこの時期は。うお、これにやられちゃうんだよね。やっぱ竿がガンガンって入ってねショックを吸収してくれてますよ。はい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 、皆さんにご挨拶。うるーということで、超エキサイティングね。ね、ここのちょうど揚げ潮でこの筋ができてて、そこでボイルしてるんですね。ベイトが逃げまとってパカーン置いてる、この子でした。いや、うん、うわ、これまあマッチザベイトでしょうね。ベイトがかなり小さいんで、こういうスリムなシェイプの細いタイプが反応がいいです。いやー、しかしね、このロッド、このシャローでもう結構近距離戦なんですよね。目の前で食っても竿がこう中間部からバットにかけてドーンと入ってくれて、魚のパワーを吸収してくれる。なんていうのかな、 P ラインだと非常にバレが多いシチュエーションなんですけれども、しっかりこの魚の動きを制御してオートマティックにこう魚をコントロールしてくれる、そんなロッドです。シャキッとした操作感なのでシーバスをかけるまでは硬いと感じるかもしれない。でも一旦シーバスがかかるとバット部までスムーズに曲がり込む。
このロッドは東京湾の新たなスタンダードです。